の撮影だったんですけど、まあ、要は皆さん私を知らないんですよ、スタッフさんも。でもなんとなく一度知ってる人がキャスティングしたみたいな感じなので、3列ぐらいになって踊るシーンも、私は一番後ろの端っこで、もう映ってるかどうかも分かんないぐらいの立ち位置だったんですね。私もそれを全部、装置の上でやってたので、まあ、みんなでお揃いのこうダンスを踊ってる中で、外にこう変なこうダンスを入れたりとか、そこでアドリブで、うわーってノリノリをこうやってやってたんですけど、そしたら監督が、一回止めてみたいな感じで止めて、あの子誰みたいな感じになったんですよ。アメリカで怒られるんだって、そんなやべえと思ったら、ナオミ、あなた最高だから、ソロで踊ってくれないその場でソロでの役割を勝ち取ったんですよ。端っこの一番奥だったナオミが、はい、ソロで。他のメンバーも、なんであいつがソロなのみたいな感じで、おかしくないかあんた誰みたいな感じだったんですよ。そのアウェーの中で、うわーってやったら全員が、ふわーって、なんで結果これがその中では本当のアーティストなんで、普段やっぱりダンスを踊ってる子も、それでグラミー賞とかノミネートされるような人なんですよ。はい。だけどそれを、やっぱこう、抜けるというか、同じように目立つにはやっぱアドリブで怒られてもいいから、もう変なことをするっていうことが大事なんだなって思いましたね。で、今日ね、ここで